はい、おやっとさ、鹿児島ニアのフルで鹿児島ニアの半分生放送、鹿児島ニアのフルです。どこいしょー。はい、鹿児島ニアのテゲテゲ鹿児島弁講座と銘打ちまして、大河ドラマセゴドン、鹿児島県内ではもう並ぶもののない人気を誇っておりますが、どうやら県外の方にはなかなかとっつきにくい、鹿児島弁難しいと、とっつきにくいみたいな、声もちらほら、ニュース新聞等で見かけますので、鹿児島には一年発起、鹿児島ニアのによる県外の方、セゴドンいまいちな方のための鹿児島弁講座をやっていこうじゃないかというのをスタッフ間で話が出ましてやっていきたいと思います。では早速行っていきましょうか。鹿児島ニアの半分生放送、大河ドラマを楽しむための鹿児島弁講座と題打ちまして、こうやって、おやっとさなんでしょうね、お疲れ様、単なるお疲れ様以上に親しみとねぎらいの成分が若干多めに含まれているだろうニュアンスで使われます。あれですね、なんかすごい ゆるっとしてますな。鹿児島の働いている人にあったら、まあ鹿児島に限らずですけどね、働いている人にあったらまずこう言ってあげると好感度アップ、まあ、言われた側は非常に嬉しい言葉ですね。おやっとお疲れ様、心なしか女子に言われると嬉しい、確かに。なので、これを聞いていらっしゃる女子の方は、同僚の方とかねに、せっかく大河ドラマでね鹿児島弁ちょっと日の目を浴びてますので、おやっとさーと、まあ、LINE とかさ、ああいう SNS でおやっとさーとか女の子が言ってくれたりするとすごくいいんじゃないでしょうか。おやっとさー、ぜひ使ってみてください。ありがとさげます、どういう意味でしょうか。ありがとうございますという意味があります。モスはマスがなまったものか、ちょっと不確かですけれども、まあちょっとあの丁寧な響きが加わりますね、モスをつけることで。で、ありがとうはありがとうがなまったものですね。では下げはと書いてありますけども、下げちょっとよくわからないんですけれども、まあございの部分なんじゃないかなと思いますけども、まあ、減り下ったりするときに下げっていうのがついたり、お願い下げモスとかございますとか下げモスなんじゃないかと思いますけどね、ちょっとここはあやふやでございますけど、まあこれよく大河ドラマでですね、結構あの身分のね違いがまだ根強く残ってる時代ですから、こういう言葉がよく出てくるかと思いますので、知っておいて損はないかと思います。はい、次、やっせんぼう、第1話で出ましたね、育児なし弱虫、やっせんぼうって言うんだろうみたいなのを、我らが渡辺謙さん、島津成明公がおっしゃっておりました。まあとかく子供とか怒るときに使ったりで、こうかごいまん人間にとってやっせんと言われるのはかなり不名誉です。これね、言われたくないですね。そこに書いてますけど、大人になって可愛いあの子に言われた日にはもうトラウマものですね。やっせんっていうのがあの、まあ、良くないっていう意味があるんですけれども、まあ、やっせんに棒がする、まあ、子供扱いなんですけど、まあ、やっせん棒は言われたくないですね。良くないっていう意味があるんですけれども、まあ、良くないのになんかちょっと、なんでしょうね、こう、本当ダメだな、みたいな。いかんなーみたいな、ちょっと良くないニュアンスが含まれるのがやっせん坊なので、あのトレンディードラマでよくね、あの雨降るシーンで、なんていうんですか、あの頼りない結婚相手フィアンセに女の子がバチンってピンタクラしながら育児らしいみたいに言うあの感じですね、やっせん坊で。あの大河ドラマでもおっしゃってましたけども、まあ弱いものを助けなかったりとか、我自分の身ばっかり可愛がってやったりするやつはやっせん坊と、鹿児島ではまあ良くない意味で使われます、やっせん坊ですね。はい、次行ってみまして、ひったまがった、どういう意味でしょう。とてもびっくりした、驚いた時に使います。そうですね、あのひったまがった、まあ簡単詞みたいな感じでも使ったりするんですけど、ああびっくりしたみたいな、びっくりした瞬間にひったまがったとはなかなか言うね、なんか時間も間もないでしょうからね。まあ、ひったまがったというのを使います。
で、たまがるっていうのがびっくりという意味がありまして、で、たまがる、火がつくことによって超びっくり、なので火に強調の意味があります。この火っていうのは結構他にも使ったりしまして、ひっちぎれるとか、ひっちゃぶれるとかね、ひっちゃれるとか、なんか強調するときに使ったりします。チェスト、胸のことではございません。そりゃそうですね、鹿児島弁講座ですか。鹿児島弁のいわゆる掛け声の一つで、鹿児島の伝統的な剣術次元流において用いられていたとのことです。が、しかしそちらは遠鏡、猿が叫ぶと書いて遠鏡ですね。遠鏡という、それは恐ろしい叫びがデフォルトだったようです。ということで、次元流でですね、あのチェストって言ってるシーンをいろんな映像作品でたまに見かけますけども、実際のところは あっちの方は遠鏡と言って、本当にも今の大河ドラマでもですね、半次郎だっけ、半次郎くん、ちっちゃいね少年出てますね、半次郎だったかな、がなんかキャーみたいな声上げてます。あれが遠鏡、次元流で叫ぶのあっちで、チェストはまあどっちかというとまあ掛け声、本当に頑張れとか、そこにも書いてますけど、気合い入れろとかね、ファイトみたいな意味で使うのがまあ今の状況ではまあ普通、まあ昔はもしかしたらね、次元流でもチェストって言ってたのかもしれませんけども、現在はそんな感じですと。遠鏡、次元流の遠鏡ですね。はい、次、気張りやんせ、いい言葉ですね。頑張ってね。気張る、気張るはこれ鹿児島弁なの？気張るって鹿児島弁、なんか気張るって言ったりしますからね。まあ、イコール頑張る。まあ、これはわかるかもしれないけど、やんせが七してね、という意味で、活用と言うんでしょうか、これは。気張りやんせと頑張ってね、という意味の鹿児島弁です。世の奥様方、朝仕事に出かける現代の侍たちに、一言この言葉をかけてあげてください。そうすれば日本の未来はわかるな、と。これ、大河ドラマでもよくね、お母さんが見送ったりするシーンでね、気張りやんせ、と。吉之助さん、頑張れ、気張りやんせみたいな感じで言ってますので、まあこれも覚えてて損はない鹿児島弁なんじゃないかなと思います。はい、誰やめ、字だけ見ると何のこっちゃ本当に分かりませんな。晩酌はてなと書いてますけども、仕事を後にちょっと一杯、そんな雰囲気の薩摩の男たちを今も支える、素敵な言葉、いいですね、いい言葉ですね。鹿児島にはもうしょっちゅう誰やめしてますけれども、まあ、鹿児島でですね、まあ、仕事終わった後にちょっといっぱい引っ掛けるのを誰やめ、これ多分今のおじさんたちも普通に使ってる言葉だと思うんですが、ぜひね覚えておいていただいて、で、県外の方々、関東圏の方々なんかね、今回大河ドラマ視聴率関東圏あんま良くないらしいですが、やっぱ分かりづらいからですかね、鹿児島弁が。で、この誰やめという言葉を使うんだったら、ぜひ芋焼酎でですねやっていただきたいなと思います。はい、次、お、なんか危険な幕が出てまいりましたが、マニアックサイド、地元民でもよく知らない高難度鹿児島弁解説と言いつつですね、大河ドラマ関係あるのかって気がしますけど、まあ難しい、もうもはや絶滅しかかってる鹿児島弁、いつ曲げた、多分ね本当知らない人ばっかりだと思うんですけれども、おならをしてしまった、意味不明ですね、なんでいつ曲げたがおならなのか。解説しますと、漢字の一の字を曲げるとへとなりますね。つまりはそういうことですと。すごいあれですね、婉曲な表現といいますか、ね、直接的じゃない素敵な、鹿児島弁だなと思って、鹿児島にはおすすめなんで、ツイッターでもよくね、マニアック鹿児島弁ということで上げてるので、まあこれ知ってたらかなりおしゃれなんじゃないでしょうかね。鹿児島弁で、ね、いつ負けたっつったら、なんかおじさんがおならしちゃったみたいな感じですけど、なんか標準語で言うとおしゃれな気がしますけど、これはもう振るだけですか。はい、次行きましょうか。まえんはまがちけ、これマニアックですね、超ハイレベル、おそらく絶滅の危機に瀕した鹿児島弁です。これ知っといてほしいですね、今後、まあ、絶滅しちゃったんじゃないかな、だって聞いたことないもんね。前の浜という場所で塩が取れてました。そこからしょっぱいことをこのように言ったそうです。いつ曲げたと同じく岩畜に飛んだ面白い表現です。これ参考文献がちゃんとありますので、ない言葉じゃないですからね、これ地元の人もよく聞いておいてください。前浜がチケッチュンですよ、しょっぱいことを知ってた？じゃあね、なので絶滅しちゃってるかもしれないんで、今こそ復活させましょう、前浜がチケ。
んべ、もはや言葉なのか。あけび的な果実、他県ではムベとも呼ばれるそうなので、鹿児島、厳密に鹿児島弁じゃないかもしれないんですが、んべという、まあ、庭先に生えてたりするね、田舎の方だとまた全然生えてると思う。まあ、田舎というとあれですか。語弊があります。今でもおやつとして食べられてます。味は点々点と書いてありますけど、フール昔食べたことあるんですけど、まあ、まずくはないよね。まあまあ、果実、昔懐かしい果実、甘すぎず、しょっぱすぎず、普通な、普通って果実の味がする、うんべっていう果物がありました。お古言とこまでびっくりえ、まっ答えがと下げました。まだやっかもしらんで、その時な、茶丼みの店、いっとよっくいえ。大河ドラマ、セゴドン、関東圏で非常に、ここ10年最低レベルと聞きましたが、おそらくね、字幕でも鹿児島弁のまま書いちゃってるからっていうのも大きな一因なんじゃないかなと思うんですが、今、ここに、白日のもとにさらされましたけど、字に起こすと鹿児島弁分かりづらいですね。これ、翻訳しますと、こちらになります。こんなとこまで見てくださって本当にありがとうございました。またやるかもしれませんので、その時はお茶でも飲んで今一度お立ち寄りくださいっていうのを、あんな感じで書きますが、これ前戻せるんじゃないかな。こげんとこまでびっくりや、今答えが捧げました。またやるかもしれないんで、その時はちゃんと飲みせいとよくいや。まるで呪文ですな。っていう、書き方します。はい、ありがとうございました。鹿児島にあのてげてげ鹿児島弁講座。ありがとう、下げました。面白かったらチャンネル登録お願い。よくできてますな、これ。ということで、鹿児島ニアによる、大河ドラマをね、鹿児島弁が分かりにくくて、楽しみたいけど楽しめない、そんなあなたのためにお送りしました、てげてげ鹿児島弁講座でした。じゃあまた、第2弾があるかもしれませんので、その時まで。バイバイ。